습관돼서 금방 안 돌아온다고? 안 되는데. 근데 이런 애들은 다음 스토리들에 나오는 애들인가? 저 사천사 말고도 히로인이 더 생기는 건가? 근데 약간 캐릭터 디자인에 히로인만큼의 정성을 쏟진 않은 느낌인데? 저 사천사만큼의 정성을 쏟진 않은 것 같은 느낌? 근데 지금 굉장히 애매한 상태인 치혜 선생님을 후보에 넣어야 된다고? 근데 치혜 선생님은 인정이지. 스토리에 나오면 훨씬 매력적일 수도 있다고? 이런 거는 스토리가 정하는 게 아니라 얼굴이 정하는 거 아니에요? 아니, 게임에 나오는 거는 스토리가 결정하는 게 아니라 얼굴이 결정하는 거 아닌가? 자, 오늘 스르라미 울적의 저번 엔딩을 보고 오늘은 나머지 논평의 엑스트라 파트들, 비하인드들을 한번 보도록 하겠습니다. 저번에 치수가 말하기를 논평에는 그렇게 안 길다고 했었는데, 저번 오니카쿠시 편에서는 논평에도 꽤나 길었던 걸로 기억하거든요? 논평에도 한 1시간 하지 않았나? 그래서 딱히 신빙성은 없는 상태로 한번 진행해 보도록 하겠습니다. 처음에 레나 별로라며. 日暮らしの泣く頃に水綿流しを最後までお楽しみいただき誠にありがとうございました。 근데 레나도 캐릭터는 귀여워. 근데 이제 나를 통수 쳐서 그렇지. 今度のシナリオはいかがだったでしょうか。ちょっぴりでもお楽しみいただければ幸いです。ちょっぴりも何もまた大大バッドエンドですわ。 사토코 진짜 오랜만에 본다. 사토코 왜 이렇게 오랜만인 것 같지? 사토코 얼굴을 진짜 오랜만에 본 것 같지 않아요? 그냥 그 체감상 말고 진짜 오랜만에 보는 것 같은데? プンでございますことよ。プンプンなのです。いやー、みんなお疲れまあ、何終わり方こそあれだったけど、今回のシナリオは事実上ミオン編みたいなもんだったんじゃない？ 진짜 너는 진짜 私大活躍で大満足にゃあんなの大活躍とは言いませんですわ。私もリカも殺されちゃったですのよ。しかもサトコはただのとばっちりなのですよ。 그러니까 이번 편은 사실상 사토코가 뭐가 없기는 했지. あんな死に方嫌なのですな。ほら泣かないで。 여기 나오는 사람
중에서 레나 빼고 다 죽였다고? 이번 편에서는 근데 레나가 날 좀 많이 도와주기는 했어. みーちゃんメインのお話だったようにさとこちゃんメインのお話もあるんだから 다음이 사토코 썸네일이라고 하지 않았어요? 그럼 다음 편이 사토코 얘긴가? 今から楽しみだねきっと聡子がひどい目にあってじわりじわりといたぶり回される話に違いないねそんなの嫌 우리 팬팬팬더님 어서오세요. 전 잠시입니다. 리카는 그래도 좀 있었다고? 리카는 그 이번 편에 그 가문이 좀 중요했어가지고 좀 나온 듯? 리카 그 후르데 가문 유일 그거라서. 兄ちゃん悪ふざけが過ぎるとレナもちょっとだけ怒るよミーがぺったんこなのですなでなでしたくても頭がわからないのです 근데 확실히 논평회를 보니까 다시 미혼이 좀 좋아지기 시작한다. 아, 이번 와타나가시 편에서는 미혼이 너무 사이코패스 같고 실제로 사이코패스였고 그래서 사실 좀 미혼이 무서워졌었는데 아 확실히 그 오니카쿠시 편처럼 그 초반처럼 되게 털털하게 잘 대해주는 미혼을 보니까 아 다시 대가리 깨지는 것 같은데? あ、膨らんできましたわ無節操な体ですのねやあみんな 와. 와. 얘도 진짜 오랜만이다. 아니 그냥 이 얼굴 자체가 너무 오랜만이야. 이 얼굴이 너무 오랜만이에요. お疲れさんまた遅れて申し訳ありませんね。ふんふんふん。 타케미치. 富武さんにおいさ 토미타케. 아니 채팅창에 타케미치가 올라와가지고 타케미치밖에 생각이 안 났어. 내가 토미타케 이름을 모르는 게 아니고요. 채팅창에 타케미치가 올라와서 타케미치를 읽을 수밖에 없었던 거야 나는. どうもお疲れ様でした 전 채팅을 읽어준 거죠. あれ高野さんとしーちゃんはまだですか 시온도 나와? もちろん来てますよ今日はお招きいただきありがとうございますねここ座ってもいいどうぞですわよ これだけ一堂に集 제가 まると 무던한 게 아니라고요? 무던하니까 이름을 계속 까먹는 거죠. 사람 얼굴과 이름을 잘 매치하지 못하니까 무던한 거죠. どうかお手柔らかに 시온 보면 じ 눈물 ゃあ 날 것 始めて 같다고? も大丈夫かな 아, 시온 너무 불쌍해. これで全員かな圭一を除けば全員なのです 난 또 어디 있어? ってことは、前原さんは相変わらず収録が終わってなくて、早々に次回シナリオの台本読みなんですか？気の毒な話ね私たちだけで盛り上がっちゃ悪い気がするわ高野さんそんなの気にしなくていいんですよこういう時は思いっきり盛り上がった方がかえって気を使わせないもんなんですそれもそうですわねせっかくこれだけ集まったのにお通夜じゃつまらないですわじゃあ圭一君には悪いけど僕たちでやらせてもらおうか 근데 케이치도 진짜 또 내려봐, 아싸다. 이런데 한 번쯤은 껴서 그냥 같이 있을 법한데 그 사실상 대본은 핑계 아니야? じゃあみんなコップコップ炭酸が嫌いな人いる大人の皆さんにはアルコールもありますよ。リカちゃんは何を飲む？ブドウジュース？オレンジジュース？
みー、富田家のと同じ泡麦茶がいいのです。 그거 맥주 아니야? こーら、リカちゃんもお酒はダメ。みんなコップ持ちましたですの？早く乾杯しないとジュースがぬるくなってしまいますわ。おねえ、温度は誰が取るの？レナでいいでしょ。じゃあレナよろしく。では、ご本。みんな、綿流し終了。お疲れ様でした。 お疲れ様。お疲れ様でした。じゃあみんな揃ったんだしね。また今回のシナリオを議論してみないかい？そうですね。じゃあ自由意見でいきましょうか。誰か意見のある人はいますか？意見も何も今回のシナリオでたっぷりだった謎は全て解けたのではありませんこと。犯人はミオンさん。諸悪の根源は全部園崎家。それで決着でございませんの？ 지금 자기 죽임당했다고 그러네. 약간 약간 악의 품고 오고 있는 것 같은데? みーちゃんは犯人じゃないって信じてたんだけどな。大穴ですよ。こんなのは前回の鬼隠しから十分予想できたことじゃないですか。 근데 확실히 予想通りすぎて呆れちゃうくらいですよ。 이게 소노자키가 말고는 딱히 이런 짓을 할 수 있을 만한 게 없지 않나? 완전 뒷세계 짱이잖아. そうですね。前回のシナリオをプレイされた方の予想の大多数と合致するんじゃないでしょうかね。みんなの期待通りの展開になったみたいなのです。 아, 난 그 전화에서 これで日暮らしの 미연이 マスコミ 킥킥 하면서 웃는 게 너무 소름 は 돋았는데. ほとんど終わりなのかな。すべての元凶はみーちゃんの園崎家で決まり？ 근데 이러면 뒷편에 뭐 나올 게 있나요? そうかしら。私はむしろこれで園崎家犯人説はなくなったと思ってるくらいだけれど。 왜? 高野さんと意見が合いましたね。私も同じ意見。私はタタリなんか信じないけど、 어? 얘가 누구보다 저주를 믿는 애 で 아니었나? も少なくとも園崎家が真犯人である確率は薄くなったと思ってるね。どうしてなの？だってみーちゃんがみんなを殺したって自供したじゃない。そうですわ。私とリカを殺しておいて今さら犯人じゃないなんてどういう意味なんですの？別に煙に巻くつもりはないよ。たださ、私ミオ 아, ン 난 が全 미연의 ての 이 犯 표정이 人 너무 무서워. いろいろと無理が多いんだよ。 아, 나 미연의 이 무표정이 너무 무서워. 미연 그냥 계속 웃어줬으면 좋겠어. ちょっと考えればすぐわかるよ。僕は園崎家犯人説の近からず遠からずに真相があると確信してるんだけど、ぜひミオンちゃんの説が聞きたいね。ではご拝聴。ラストで私がさ、過去の事件に自分は全て関与しているって白状するでしょ。あそこで感じた大きな違和感が根拠かな。だって考えてみなよ。 근데 엄청 옛날 아닌가? 그 감독 그 린치 사건? 그때부터 미혼이 했다고 하면은 미혼 너무 어리지 않아요? 그땐 진짜 초등학생 뭐 유치원 거의 졸업할 때쯤 이런 날 아닌가? 過去の事件が園崎家の起こしたものならすごいことだよ。 미혼 지금도 중딩 아니에요? だってどれもほぼ完全犯罪でしょ。園崎家以外の犯人や事故で決着するという究極の犯罪だもの。そりゃそうでしょう。だって大きな力を持つ園崎家が暗躍してるんだもの。 근데 솔직히 얘 말도 일리가 있기는 해. 그 정도 힘을 가졌으면 당연히 다 덮을 수 있지 않나? 完全犯罪なんてお茶の子さいさいでしょ。そこが違和感なんだよ。過去4年間園崎本家の気配を全く感じさせずにあれだけ上手に人を殺したり消したりしてきたんだよ。
そこへ行くと5年目の事件はすごくチープなんだよ。手当たり次第に片っ端から消して殺して、しかも園崎家とのつながりは簡単にカンパできちゃうしさ。 근데 이번이 좀 많이 죽긴 そ 했어. うだね。 다 죽었잖아 지금. 過去の事件はたたりとも犯罪ともつかない不思議な連続事件だったけど、今回の5年目の事件だけはすごく乱暴だったもんね。何を言ってるのかよくわかりませんわ。リカにはわかります？つまり園崎家が本当に犯人なら5年目の事件ももっともっと上手にやったと言っているのですよ。じゃあつまり何ですの？私とリカを殺したのはミオンさんではなく、ミオンさんに取り付いた鬼の仕業だったってことですの？ほらほら、やっぱり前回の私の予想通りミオンさんは悪い人じゃなかったのですわ。 방금까지는 나쁜 사람이라고 해놓고서? そうそう、レナもサトコちゃんも何かが取り付いて悪いことをしてるって意見じゃあ、やっぱり私たちの説は正しかったのかな？私も前回から引き続きたたり説ですが、今回のシナリオでさらに確信を深めましたよ。ラストのラストで私が明かす目撃されていたにもかかわらず、その数日前に死んでいたという高野さんやミオンさんの情報はまさにそれを裏付けると思います。 근데 그게 이것 때문에 나는 이게 도대체 무슨 장르인가 고민이 되는 거지. 다 같이 죽은 사람을 볼 순 없잖아요. 한 명만 환영 같은 걸로 봤다 쳐도 정신이 이상해져가지고. 근데 다 같이 똑같은 걸 보면은 그거는 진짜 그냥 존재한 게 아닌가? あらあら 청춘물 미연씨 아니냐고요? 아 그렇긴 하지. 前回は弱かったたたり派が今回は随分強気ね。人間犯人説の皆さんには反論はないのかしら？前回人間犯人説だったのは確かみーちゃんにリカちゃん、それから富武さんでしたよね。では張り切って反論をお願いします。参ったな。うまい言葉が思いつかないな。 근데 たたり派の根 이번이 拠の一つが合わない死亡時刻なんですよね。 귀신 얘기가 너무 명확하게 나와가지고 이걸 인간이 했다고 할 수가 좀 어렵기는 해. じゃあそのトリックを崩せれば人間犯人説は立証できるわけですね。お、シオンには何かいい反論があるの？まあ一応。でも私人間犯人説ではお姉と同じ意見ですけど、園崎家が主犯だと思ってる点ではお姉とは違いますよ。 여러 명의 관측제와도 지평 좌표계로 고정을 하지 않은 건가? 아하! 어떻게 지평 좌표계를 고정을 하지 않으셨죠? それでもよければ反論してみせますけど。何でも結構ですわ。これがたたりじゃないというならその証拠を示してごらんなさいませ。じゃあシオンちゃん、さっきから話題になってるラストのトリック。ミオンちゃんは事件当日に井戸に落ちて死んでいたにもかかわらず、数日後に現れてケイイチ君とあなたを殺したのはどうやってなのかしら？ 근데 진짜 어떻게 살아 돌아왔지? 그 마지막에 병실에 와서는 날 어떻게 죽였지? 솔직히 그 밤에 우리 집에 와가지고 칼로 나를 배를 찔렀다, 이거는 솔직히 할 수 있지 않나? 근데 병원까지는 어떻게 왔지? ズバリ園崎姉妹共犯説です。理由は簡単だって、お姉はあの時点でもう死んでるんですから、ケイちゃんをさせるのは私しかいないんです。そして実質へ戻り、幽霊との取っ組み合いの狂言をして飛び降り自殺。 내가 배를 찔린 시점엔 이미 죽어있구나, 미운이. 強いて言えばこの場合のミオンちゃんは泥をかぶる役だね。村長さんたちに直接手を下し
シオンちゃんはただの被害者の形にする。そして井戸の中に姿を隠していれば、変装したシオンちゃんが神出鬼没にいくらでも殺人を犯せるって寸法さ。 아, 근데 그렇긴 하다. 왜냐하면 솔직히 미혼, 아니, 시온이 그냥 포니테일로만 머리 묶으면 미혼이잖아요. なるほどね。だとするとミオンさんにとっての誤算は2つ。死体が見つかってしまったことと、隠れているだけのつもりが死んでしまったことってことになるわけですね。あれれれ、確かになんとなく辻褄が合うような。でもやっぱり納得できないでしょ。 근데 공범이면 그렇게까지 연기를 한다고? 케이치한테 그리고 왜 케이치 살려줌? 過去の完全犯罪の華麗さと違いすぎるもの。その計画、たとえうまくいってもミオンは悪役でしょ。一生隠れて、あるいはシオンのふりをしたりして生きていかなきゃならないんでしょ。窮屈すぎ。こんなの完全犯罪とは言わないって。つまり死ぬにせよ消えるにせよ、ミーはいなくなってしまうわけなのです。リカちゃま、それいい意見。つまり園崎ミオンが表舞台からいなくなるのは彼女らのシナリオの一部だと思うわけです。だからラストでミオンはポンポンと過去の事件の罪をかぶるんですよ。全部の事件の責任を一身に引き受けて退場。そうすることで過去の事件の真犯人を隠蔽できる。つまり今年の事件はチープなんかじゃなく、過去の事件を丸ごと完全犯罪にするための締めくくりの事件、そういう位置づけになるのかな。一番疑われている園崎家の若き当主が全てを自白して失踪。彼女もしくは園崎家以外の真犯人にとってこれほど美味しい結末はないってことになるのかしらね。話が全然わかりませんのよ。ミオンさんが罪をかぶるってどういう意味ですの？ 근데 저 사토가 약간 호감됐어요. 아, 약간 귀여운 듯? 아, 근데 이랬다가 다음 편 할 때 디토스 또 맞으면 어떡하지? 사토가 약간 귀여운데요? 사토코? 犯人なんじゃないんですの？つまりね、連続開始事件の真犯人が別にいるの。その人を守るためにみーちゃんが過去の事件も全て自分が起こしたと嘘の告白をしたってみんなは言ってるの。 근데 미연이 그 사람을 지킬 만한 이유가 있나? これは劇中のセリフになりますが、とんだ名探偵さんがいたもんです。確かにちょっと説得力を感じますよ。真の犯人をごまかすために起こした事件、それが私の推理。さらに言えばその真の犯人は園崎家以外の存在だと思ってるんだけどね。4年連続で完全犯罪に成功した謎の人物をさらに守るためにミオンちゃんが起こした捜査か乱の事件ということかしら。そういうことです。鬼隠しのシナリオで名前だけ登場した監督ってのがかなり怪しいかな。 그래. 감독이 누구지? 맨 마지막에 케이치한테 레나랑 미연 죽었을 때 레나가 감독이 오고 있다고 하지 않았나? すごいです。実に辻褄が合いますのですよ。私はそれでも園崎家プラス姉妹が犯人だと思ってますけどね。御三家による古いしがらみを断ち切るために姉妹が起こした過去の清算のための事件、それが私の推理です。過去の清算ってのはつまり暗躍の歴史に終止符を打つため、御三家の罪を最後の当主のミオンが全てかぶり、姉妹揃って退場したってことだね。そういうことです。私たち姉妹が悩みに悩み抜いた末に選んだ悲しい物語だったというわけです。 근데 둘이 별로 그렇게 안 친했잖아.
둘이 딱히 친한 사이 아니라고 하지 않았나? 막 그러니까 그냥 있으니까 있는 거지 약간 이런 느낌? 出来すぎですね。すごいです。実に辻褄が合いますですよ。あれあれ、なんだかリカちゃんにも意見がありそう。リカちゃんもどうぞ。では皆さんに質問なのです。圭一はどうして刺されなければいけないのですか？リカ、そんなのは決まってますわよ。入っちゃいけない細具店に勝手に入ったから決まってますわ。こうして思い返すと、他のシナリオでも死んだ富武さんと高野さんの死もきっとありゃおかしなことになってきたわね。 뭐가 이상하지? おかしなことって何がですか？あ、レナさん、そうですわ。思い出してくださいませ。そうなのです。例えば鬼隠しのシナリオでは圭一は西宮殿には忍び込んでいないのに命を狙われているのです。 그건 그냥 주인공이라서 아닌가? 주인공이기 때문에 사건을 일으키기 위해서 목숨을 위협받은 거 아닌가? 그리고 레나의 질투 때문에? それはきっとひなみ沢はよそ者を嫌うんだろう。だから圭一君も命を狙われたんだよ。 근데 케이치는 엄청 잘 섞여들지 않았나? それはおかしいでしょう。だったらケイちゃんの両親だって襲われていいはず。 솔직히 다른 거 다 자처하고 재고전에서 케이치가 불만 안 켰어도 아 인정. 솔직히 불만 안 켰어도 안 들켰을 どう 듯? 見ても両親に危機が迫っていたようには見えないね。 그거는 이제 일본도 어느 정도의 유교 사상을 가지고 있기 때문 아닐까? 아니 뭐 어린 학생 남자의 정도는 약간 이런 느낌? 아 그래도 부모님은 좀 약간 이런 느낌인 今 거 回だ 아닌가? けでなく他のシナリオでも。さあさあ、人間犯人説の皆様方、圭一さんが狙われる理由がちゃんと説明できませんと人間が犯人とは立証できませんでしたよ。でもたたり説だとしても、やはり前原さんが前回も今回も襲われる理由が分かりませんけどね。もう一息で解明できそうだったけど、やっぱり謎はたくさん残ってるみたいだね。圭一君以外の人の死には何かしら理由が見つけられるんだけど、圭一君だけなぜかいつも曖昧。 이건 그냥 이게 게임이기 때문에 鬼隠しでも払い回しでも西宮殿に踏み入るのとは無関係に狙われてる。では今回だけではなく他のシナリオでも殺されるようなことをしちゃってるんじゃありませんこと？なるほど。他のシナリオと今回の前原さんの行動に共通項が見つけられれば、それが全体の事件の謎を解く鍵になりそうですね。 근데 그 히나미자와의 옛날 이야기들 있잖아요. 막 괴이 사건, 막 오니카후치, 막 이런 얘기를 알고 싶어 해서 아닌가? ざっとシナ 그 リオを読み比 싸구려 べたけど 호기심 때문에? 圭一君なりに日々を送ってると思うよ。 재구전도 그 싸구려 호기심 때문에 들어간 거고, 막 레나랑 미운 같은 애들한테 히나미자와 옛날 얘기 계속 물어본 것도 그 싸구려 호기심 때문 아니에요? 西宮殿の一件さえ除けば圭一君の日々の暮らしに不審な点は見当たらないけどな。圭一君、今回と他のシナリオの時に何をやったのかな。殺されるような悪いこと。迷った時には本人に聞いてみるのが一番なのですよ。 이번엔도 전화하려나?
ほほう、俺が一人寂しく次回の台本読みをしている間にみんなはそういう話題で盛り上がっていたわけか。 아니 오면 되잖아. 스탠딩 CG 하나 만들어줘. ほう。というわけなの。だからね、ケイチくんの自分の胸に聞いてみてほしいんだけど。ケイちゃん、殺されるようなどんな悪いことをやったわけ？私にいつも働いている狼藉のせいに違いないですわ。僕に時々危ない視線を向けて 뭐? 妄想に浸っている顔はまさに犯罪者そのものなのです。 너 이 자식. そうそう、年頃の女の子たちに囲まれて毎日幸せってのがそもそもの罪のような気がするな。 죽을만 했는데요? 죄송한데? 죽을만 했는데? 아, 나도 귀여운 여자애들한테 둘러싸여서 매일 행복한 일상 보내고 싶어. なはははは、それは確かに重罪ですね。前原さん、実に羨ましい主人公役ですよ。たまには変わってください。まあ確かにあれだけ役得がいろいろあれば最後にちょっと刺されるくらいお安いご用よね。というわけでケイチさん、あなたの犯した罪を思い出しまして。今回も他のシナリオでも清く正しく生きてる俺がいつもラストはひどい目に。 아, 딱히 깨끗하고 바르게 살진 않았는데, 케이치. その上さらに自分の胸に聞いてみろだと。痛いのは俺の方だぞ。これは何かの謀略だ。 케이치도 약간 자기 연민이 조금 있는 듯. かわいそうかわいそうです。今度頭をなでなでしてあげますですよ。今回のシナリオを読んだ上で改めて鬼隠しを読むべきかな。私はミオンの立場になって綿流しを読み返してみるよ。ケイちゃんの立場で読んだ時とは違う発見があるかもね。私は鬼の仕業だとずーっと思ってますのよ。 근데 이번 엔딩 때 미온의 그 귀신이 맨 마지막에 나왔잖아요, 병실에. 그런 걸 보면은 진짜 귀신이 존재하는 세계관인 걸 수도 있지 않을까? すべての現象とトリックはすべて鬼で説明がつきますのよ。なんだかプラズマみたいなのです。プレイしてくださった皆さんはどうお感じになりましたか？ぜひ先に進む前にいろいろと推理してみてくださいね。まだまだ先は長いですけど頑張ってくださいね。 갈 길이 멀다고? それでは引き続き日暮らしの泣く頃に推をお楽しみください。 아, 이렇게 끝나는구나. 아, 이번엔 진짜 짧네요. 저번 논평에는 되게 길었다고 느껴졌는데 이번 논평에는 굉장히 짧았네. 논평에 여기까지 해보도록 하겠습니다. 시나리오 건너뛰기 이거 뭐지? 아, 와, 이렇게 정리가 되는 거구나. 약간 섬뜩하다. 아니, 이렇게 따지면은 케이치가 히나미자와에 이사 온 거면 여기서 며칠 더 추가했다 쳐도 15일 정도 아니에요? 케이치 히나미자와 이사 온 지 15일 정도 만에 죽어버린 거야? 진짜 소름이다. 아니, 날짜가 이렇게 빨리 흘러간다고? 사건들이? 와...